こんにちは吉香です。今回は先日行われたバランス調整においての、ラシードの変更点をまとめた動画になります。結論から先に言うと、ナーフです。調整内容を文面で見た印象はそれほどでもないのですが、かなり使用頻度が高かった OD ミキサーがナーフされたので、実戦ではナーフの影響を顕著に感じます。実は調整リストに載っていないナーフもあったので、ぜひ最後までご覧ください。それでは各変更点を解説していきたいと思います。最初に全キャラ共通の仕様変更についてです。ラシードに関係がありそうなのは次の2項目です。ジャンプキャンセルについて、多段技のジャストパリージの挙動変更。まずジャンプキャンセルについてです。ジャンキャンは置き攻めの投げ重ねを回避しつつ、カウンターを決める上級者向けのテクニックでした。特にザンギエフやリリーなどで使いやすいテクニックでしたが、通常投げの仕様が変更されたことにより、ジャンキャンでの逆卓は実質的に不可能になりました。一応駒投げに対してはまだ有効なのですが、ラシードに駒投げが実装されてから考えましょう。次は多段技のジャストパリージの挙動変更についてです。これはどういうことかというと、強サイクロンをジャスパされた際に、各種派生や SA でキャンセルができなくなりました。強サイクロンやリリーの OD コンドルスパイアや、ベガの OD サイコクラッシャーなどを、ジャスパしてインパクトで確定を取ろうとすると、SA で逆に大ダメージをもらってしまうなど、かなり納得性の低い挙動をしていたのでそこが修正された形です。ただし強サイクロンの場合持続重ねをして、ジャスパされる前に6系派生を出しておくと、実はインパクト返しが間に合うなど、仕様変更に順応した相手を逆に枯れたりします。続いてラシードの変更についてです。まずはバフですが、強キックのドライブゲージ増加量が3000から4000に増加しました。立ち回りやインパクト後のコンボなど使う機会の多い技なため、この強化は地味ですがかなり大きいです。相変わらず距離によっては角範があるので、先端当てや差し返しなどうまく使っていきたいですね。次にリストに載っているナーフについてです。今回は画像の4項目が調整対象になりました。バックアップ、サイドフリップ、OD ミキサー、SAH。まずは SAH についてです。地上ヒット時のロック演出が入った後の有利フレームが減少し、プラス1フレームになりました。もともと置き攻めするには距離が離れていたり、有利が少なかったりとかなり微妙な状況だったので、このナーフに関してはあまり影響がないと言っていいでしょう。続いてはバックアップについてです。バックアップには指導補正がつきました。以前のバージョンでは SA3 キャンセルをした場合、100%100% で4800ダメージだったのですが、今回からは 100%80% で4000ダメージになります。弾抜けをした際の大足追撃などのダメージも若干低下しているので、ほんのりナーフになっています。続いて OD ミキサーについてです。以前までプラス25フレームで距離もいい感じに離れていたのですが、調整によってプラス9フレームで距離が近くなりました。これによってラッシュからの置き攻めや USR の発動がかなり難しくなり、OD ミキサーで切り返した後に攻めに転じにくくなっています。そして置き攻め状況の変更によって使っていた人も多かった。インパクト重ねのお手軽セットプレイなど今までのものは使えなくなっているのでご注意ください。正直この OD ミキサーのナーフ内容はめちゃくちゃ痛いです。対空、ラッシュ止め、割り込みと使用頻度がかなり高く、相手の攻めをいなして自分のターンを作るという、対応の勝ちプランがこのナーフによりかなりやりづらくなりました。例えば剣戦の陣来客への割り込みや、ガイル、チュンリー、アキなどの、遅い球を縦にラッシュで触りに来るキャラに、ジャスパから割り込みなど、キャラ対策として使う頻度の高かった組み合わせでは顕著にこのナーフの影響が出ると思います。一応知識として相手のキャラに弾抜けがない場合、受け身確認をすれば後ろ受け身に USR を発動できます。さらに画面端では普通にプラス9フレームの置き攻めができ、中ミキサー OD ミキサーでプラス11フレームを作れるので、5ブラッシュ重ねでリバサ SA 対策もできたりします。
そしてサイドフリップについてです。1、押し合い判定が消えるタイミングを2フレーム遅くしました。2、画面端の相手に向けて発動した際、相手に完全に重なってしまわないようにしました。以上の文言から調整内容を理解しづらいと思います。簡単にまとめると SA の暗転を見てからフリップで回避したり、ラッシュフリップでの D リバや無敵技を避ける連携がやりづらくなりました。今まではしゃがみ中キックラッシュジャスパンチにフリップを仕込んでいると、D リバをされた時にだけフリップが出て、少しでも D リバの反応が遅れていた場合に回避しつつ確定を取ることができていました。一部キャラにはまだできますが位置の調整によって、ほとんどのキャラの D リバを避けることが難しくなってしまったので、習得の優先度はだいぶ下がったかなといった印象です。そしてラッシュフリップでの OD 無敵技釣りも少し難しくなりました。しゃがみ中キックラッシュフリップとした時にほとんどの OD 無敵技を回避できていたのですが、ルークとテリーの2キャラ以外の OD 無敵技は回避できなくなっています。ただ他のキャラの場合でもしゃがみ中キック以外の中攻撃や強パンチからは回避できるので、OD 無敵技釣りをしたい時はそれらの攻撃からフリップを行いましょう。そして2の調整ですが、画面端のラッシュフリップ連携による投げと無敵技釣りが難しくなりました。無敵技はタイミング次第で回避できる場合もありますが投げを回避できなくなってしまったため、わざわざ使うほどではなくなってしまったという印象です。最後にサイレントナーフについてです。OD ミキサーの調整の余波なのか不明なのですが、気流中、OD ミキサーの硬直が増加しています。私が少し調べた感じでは気流中ミキサーは硬直が5フレーム、気流 OD ミキサーは硬直が3フレーム増えています。気流中ミキサーの場合画面端での OD サイクロン前系気流中ミキサーが、以前はプラス42フレームで安全飛びができるフレームだったのが、今回はプラス37フレームになっています。そのため気流中ミキサーを使ったセットプレイを使っていた方は見直しが必要になっています。気流 OD ミキサーの場合ほとんどスカイハイでキャンセルするので影響は少ないですが、最大ためはある OD ミキサー OD スカイハイ前中パンチ OD サイクロン OD ミキサー SA3 のジャンプした大パンチ妥協ルートで SA3 が入らなくなっています。2回目の OD ミキサーを弱ミキサーにすれば SA3 が繋げられるので、ダメージは下がってしまいますがそちらを使いましょう。以上です。内容としてはナーフでしたがまだまだ戦える性能なので、今後もラシードを一緒に頑張っていきましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、メンバーシップもよろしくお願いします。